4-4-2 を予想しています。ゴールキーパーは永井達成です。ディフェンス4バック右から2番の三馬、26番の板倉、3番の斉藤、6番の立野、ダブルボランチが44番の小松、33番の宇三保、右サイドハーフ14番の田中、左サイドハーフ16番の戸根、2トップが32番の島田と7番の喜津井、キーパーは吉丸です。ディフェンス4バック右から23番の坂本、6番ゲームキャプテンの村松、20番の長谷川、28番の乾です。ダブルボランチが11番の長野、19番の井野、2列目右サイドハーフ41番の野瀬、トップ下8番の前川、左サイドハーフに10番の岡田、前々節に2ゴールがありました。ワントップ9番の平山というメンバーです。2021年シーズン以来の監督復帰ということになります。今日のゲームが復帰後3戦目です。さあ、その白のユニフォーム北九州がなんとか守っていますが、 FC 大阪攻勢を強める。左から戸根、戸根が突破してくる。エリア内選手3人、なんとか立ちのが、ここは最後うまくミートしませんでした。ゴールの右を抜けていきました。立ちのの最後左足です。なかなか北九州はここまでチャンスを作らせてもらえません。小松から走り出していた三馬、さあ抜け出た三馬の J 初ゴール、生まれかシュート止められた。もう一度三馬の J 初ゴールはなりませんでした。右サイドバックの三馬が完全に抜け出していました。決定機でしたが惜しくもシュートは正面。斉藤ちらっと前を見る、タチの宇三保、斉藤シュート、これはクロスバーの上。センターバックの斉藤がこの連携に加わって、さあどこを選択するか。長野先制点取れるか。北九州両手を上げた、ニアサイド止めた、長い達成スーパーセーブ。今日もまた FC 大阪を救いました。前半は立ち上がりすぐに FC 大阪がコーナーキックを獲得しましたが、今度は北九州です。あ、そして今こちらサイドのこの FC 大阪の守りは日をちょうど受ける形になります。変化をつけてきた、長野が仕掛けてくる、岡田がいる、長野が一人で切ってクロスが上がってシュートはクロスバーの上です。最後は20番の長谷川、当てるようにしてシュートを打ちました。ここも変化をつける、三馬に預けます。そして宇三保、宇三保のクロス、タチに流れるクロスが入る、島田だ、前に当たる、オーバーヘッドできない、後ろからシュート、浮かした、決定的なシーン、クロスバーに嫌われました。天を仰ぐ島田。北九州は今日ここまで手元の集計では3本のシュートを放っています。さあ戸根が残した、外からオーバーラップ宇三保、中央には島田がいる、戸根が来た、戸根が来た、戸根のクロス、最後きついに合いませんでした。飛び込んできたきついの少し無理な体勢に。さあ一方白のユニフォームは北九州、19番の井野から縦のパスが入って、野瀬が前を向いている、坂本がいる、坂本から野瀬、あ、最後うまくミートしない自分自身への苛立ちを見せました。絶好のチャンスになりましたが、ファーサイドに坂本がいます。その近くにはヘディングの強い古川もいます。さあどうするか、ニアサイドファーに流れてヘディング、古川サイドネット、枠の中に入れることはできませんでした。志垣監督、小林監督、今ともに大きな声でピッチ内の選手に指示を送っていました。すでにアディショナルタイムは4分台に入っています。ここで長いホイッスル、90分終了。前回の対戦同様0対0のスコアレスドロー。昇格を目指す FC 大阪、残留を目指す北九州、
ともに勝ち点1を分け合う結果となりました。